Hey guys! 英会話スクール English Partners のアキラです。We went past our stop. 意味は乗り過ごしました。乗り過ごしちゃった。急いで戻ろう。は、We went past our stop. Let's hurry back. となります。つい乗り過ごしてしまうことってありますよね。Go past は通過する、超える。そして Go の過去形 went を使うことによって乗り過ごしてしまったというニュアンスを伝えられます。ここではバスの停留所という意味の stop を使いましたが、駅という意味の station に置き換えて使うこともできます。ちなみに日本よりも安全ではない場所が多いので、バスや電車の車内では貴重品に十分注意してください。We went past our stop 意味は乗り過ごしました。乗り過ごしには十分気をつけてください。会いに行く英会話スクール、イングリッシュパートナーズで検索。オンラインレッスンも始めました。